こんにちは、会長です。最近いい腕時計ないかなって探すときに YouTube で調べてみるんですが、いろんな YouTuber の人たちがあまりに多くの時計を紹介していて、どれが本当にいいのかって分かりづらくなっていると感じました。そこで私はこの問題に終止符を打つことを決心しました。つまり一番多く紹介されている時計が最もいい時計なはずだったらやってみようとやってみました。方法は単純です。 YouTube で時計おすすめと検索して出てくる動画をひたすら見て、そこで紹介されている時計を数え続けました。ある程度の信頼性を確保したいので、紹介された時計の数が1000本超えるまで数え続けました。人のふんどしで相撲を取る的な企画ですが、今回はその結果を皆さんにご紹介したいと思います。まずどのくらいの動画を見たのかというと、全部で127本でした。そしてその中で紹介された時計の数1592本。1000本じゃなくね。これがですね、ブランドしかおすすめしていない動画が結構あったので、そういう場合は主要モデルに1票ずつ入れてカウントした結果、こんなことになってしまいました。ということで127本の動画を見て1592本の時計をカウントした結果、 YouTuber が紹介していた時計多い順にトップ5を発表していこうと思います。その前にせっかくですから、ぜひどの時計が一番なのかを予想しながらご覧ください。ちなみに私はロレックスのサブマリーナーではなかろうかと思いながら数え始めました。で、多少ネタバレにはなってしまいますが、1位の時計は正直結構意外でした。意外でしたが、聞いてみるとなるほどなぁと納得してしまう時計なんですね。では早速第5位から発表したいと思いますが、なんと第5位が3本ありましたので、順番にご紹介していきます。では第5位の1本目はロレックスのサブマリーナーです。サブマリーナーは1953年に世界初のダイバーズウォッチとして誕生したロレックスを代表するモデルです。時計に詳しくない人でも一度は見たことがあるであろうアイコニックなデザインが特徴で、ダイバーズウォッチの原型といえるこのデザインは誕生した当時から大きく変わっておらず、普遍的な魅力を放っています。結構ゴリゴリのスポーツウォッチですが、最近はスーツに合わせるのもありな風潮で、意外と汎用性が高くなっているようです。そしてダイバーズウォッチらしい 300m の防水性能を備えていて、それ以外にも現行モデルは2020年にモデルチェンジされ、新しいムーブメントを搭載しているんですが、対峙性能、対衝撃性能が高く、その上70時間のロングパワーリザーブと実用性抜群のスペックになっています。さらにロレックスは一般的なクロノメーターの2倍厳しい精度基準で管理しているので、精度に関しても文句なし。またサブマリーナーは色や素材違いのバリエーションがあったり、日付表示があるやつとないやつがあったりと、いろいろ悩めるのも楽しいところです。私としてはやはりノンデイトのシンプルなやつがおすすめですね。では続いて第5位の2本目です。2本目はロレックスのデイトジャストです。デイトジャストはスーツなどかっちりとしたシーンにぴったりなドレスラインの時計です。そしてこの時計はロレックスの中でもザ・ロレックス的な時計だと思っていて、それはなぜかというと、ロレックスには三大発明と呼ばれる機構があるんですが、1つ目はオイスターケースと呼ばれる防水ケース、2つ目はパーペチュアルと呼ばれる自動巻き機構、3つ目はデイトジャストという0時ちょうどに日付が変わるという日付表示機構。この3つの機能が今のロレックスの地位の礎になっているわけです。そしてデイトジャストにはこの3つの機構が使われているんですね。ロレックスのすごいところはこの三大発明からもわかるところですが、ドレスウォッチであってもしっかり実用性に配慮しているところです。デイトジャストのムーブメントは先ほどのサブマリーナーと同じものが使われていて、さらに 100m 防水なのでスポーツモデルと比べても遜色がないスペックになっています。そのあたりがロレックスの人気の秘訣といえるところだと思います。では続いて第5位の3本目です。3本目はオメガのシーマスターアクアテラ 150M です。シーマスターはオメガを代表するダイバーズウォッチで、初代は1948年に誕生しています。アクアテラはシーマスターのシリーズの中でもややドレス寄りの時計で、デザインはダイバーズウォッチにしてはシンプルで日常使いがしやすいものになっています。
ダイヤルはヨットのウッドデッキをイメージしたチークコンセプトと呼ばれる横ストライプのモチーフが使われていて、爽やかな印象を与えてくれます。それだけではなく、機能的にも使いやすいものになっていて、名前にある通り 150m 防水であったり、高対峙性能であったり、精度に関してはクロノメーターを取得していたりと抜群の実用性です。特に対峙性能に関してはヒゲゼンマイにシリコンを使うなどして15000ガウスでも耐えられるようになっています。これがどれくらいすごいかというと、対峙時計として有名なロレックスのミルガウスが1000ガウスですから、規格外の性能ですよね。あとはオメガといえば高アクシャルムーブメントではないでしょうか。高アクシャルとは脱進機の機構のことで、その特徴は一般的なスイスレバー脱進機よりも摩耗が少ないことです。そのためオーバーホールは8から10年に一度でよく、一般的なムーブメントよりも2倍長持ちします。このようにアクアテラはシンプルでスポーティーなデザインにこの機能ですから、汎用性も高く非常に使いやすい時計だと思います。では続いて第4位です。第4位はロレックスのエクスプローラー1です。これもベタなところ来ましたが、いい時計ですよね。当競技会でも激推ししている時計で、こちらの動画で詳しく紹介しているので、ぜひご覧ください。ざっくりご説明すると、デザインは視認性を追求した非常にシンプルなものになっていて、誕生した70年前からほとんど変わらないのに高い人気を誇り、普遍的な魅力があります。そして現行のムーブメントがこれまた良くて、サブマリーナーと同じものが使われていて、さらに防水性能も 100m もあるので、機能的にも隙がありません。シンプルでありながらデートジャストよりスポーティーなので、とにかく使いやすいというのが最大の魅力ではないかと思います。私としてはロレックスの中で最もおすすめしたい時計です。では続いて第3位です。第3位はロレックスのデイトナです。デイトナは説明不要かもしれませんが、ロレックスの中で最も人気のあるモデルといっても過言ではないクロノグラフ機能がついた時計です。デイトナはロレックスがフロリダのデイトナインターナショナルハイウェイというサーキットコースのオフィシャルタイムキーパーになったことがきっかけで、1963年に誕生したモデルです。クロノグラフは機械式時計の花形といいますか、ダイヤルのデザインで言えばいい感じでごちゃっとしていて、ムーブメントもそうなんですけどギミック感があっていいですよね。そしてデイトナは人気モデルであるがゆえ、ロレックスの中でも実勢価格がえげつないことになっていて、定価がステンレスモデルでだいたい180万くらいなんですが、実勢価格は480万円くらいになっています。これは単純にクロノグラフという複雑機構が積まれているため、需要に対して供給が極端に少ない状況が続いているからというのもあるんですが、希少価値が高くなると余計欲しくなるという心理も働いているのではないかと思います。で、機能的なことを説明すると、デイトナは自動巻きのクロノグラフ機構搭載で、これもやっぱり対衝撃性と対峙性に優れていて、72時間のロングパワーリザーブで高精度、100m 防水と非常に使いやすいスペックになっています。デイトナはクロノグラフの代表格みたいな時計ですから、この順位も納得かと思います。では続いて第2位です。第2位はオメガの C マスターダイバー 300M です。またまたオメガの C マスターなんですが、こちらはアクアテラよりもスポーティーで、ダイバーズウォッチど真ん中みたいな時計です。初代の C マスターは先ほどお話ししましたが、1948年に誕生していて、このダイバー 300M の系統のものは1993年に発売された C マスタープロフェッショナル300にルーツがあります。デザイン的にはダイヤルとベゼルの波模様が特徴で、海をイメージしたものになっています。機能的には先ほどのアクアテラと同じで、名前にある通り 300m 防水であったり、高対峙性能であったり、精度に関してはクロノメーターを取得していたりと抜群の実用性です。また十字位置にはヘリウムエスケープバルブがあって、プロフェッショナルな要素もありつつ、デザインも効いていていいんじゃないかと思います。同じダイバーズウォッチのロレックスのサブマリーナーが買いにくい状態が続いていますから、それよりは価格的にも手が届きやすく、スペック的にも負けずとも劣らない感じなので、おすすめされる理由もよくわかります。では、いよいよ第1位の発表です。今回調査した127本の動画の中で最もおすすめされていた時計、第1位はモーリス・ラクロワのアイコンオートマティックです。
ここまでの流れ的に一瞬って思いましたが、冷静に考えるとアイコンは人気なので結構納得の結果ではないかと思います。さて、アイコンは2016年に誕生した比較的新しいモデルで、最初はクォーツモデルが、2018年には自動巻きモデルが発売されました。デザインのルーツは1990年代に発売されたカリプソというモデルで、アイコンよりももっと丸みを帯びたデザインでした。アイコンはベゼルのデザインが独特で、シンプルすぎずかといってゴテゴテしすぎないいいバランスの見た目ではないかと思います。そして最大の見どころは価格以上の高級感ですね。どういうことかというと、ケースのエッジが立っていたり、ポリッシュとサテン仕上げを組み合わせて立体感を持たせていたりと、とにかく外装のクオリティがいいんですよね。さらにアイコンシリーズは色展開が豊富だったり、サイズも 42mm と 39mm があって選択肢が多いというのも嬉しいところです。というわけで、アイコンは高級時計の入門モデルとして最適な時計の一つだと思います。さて、最後に結果について考察してみたいと思います。まず、スポーツウォッチが強い。ドレスウォッチ好きとしては残念な結果ですが、スポーツウォッチ、それもシンプルなものであれば実用性の高いスペックで幅広いシーンで使えるので、そういう最大公約数的な万能時計が強くなってしまう傾向があるのかなと思いました。普通の人は高級時計なんて1本あれば十分なので、よりそういうものをおすすめしやすくなっている気がしました。あとは全体的にロレックスとオメガだらけの結果となってしまったわけですが、これは紹介する時にも散々言いましたが、すごく使いやすいデザインとスペックの時計で、単純におすすめしたい時計ということがあると思います。しかしそれだけではなくて、視聴者の立場からすると多くの人が有名なブランドの時計を知りたいという行動があって、 YouTuber 側からするとそういう検索数の多いものを取り上げると再生されやすいから紹介するという思惑みたいなものを感じました。このあたりは動画を投稿する人にとっては定石なので、その通りの結果になってますね。それから1位のアイコンに関しては、おすすめしやすい時計っていうのはやはりコスパがいいとか、初めて機械式時計を買う人でも比較的手の届きやすいものになると思うので、そうするとアイコンになるのかなと。さらに近年のラグスポ人気も反映されているなと思いましたね。これもまた YouTuber 目線で考えると、アイコンは結構話題になっているので再生されやすい時計なのかなというのと、入門モデルを積極的に紹介していった方が高級時計ビギナーを取り込みやすいのかなと、そんなことを感じました。とはいえ、いずれにしてもいい時計なので納得の結果ではないかなと思いました。ただ集計方法に反省点があってですね、調査した動画の数が127本だったんですが、そのうちウォッチ情熱応援団さんの動画が44本、つまりだいたい3本に1本がウォッチ情熱応援団さんの動画だったという結果なんですね。それ以外のチャンネルだと、腕時計のある人生チャンネルさんが17本、時計大百科さんが12本で、この3つのチャンネルの動画だけで6割近くになってしまいました。当初の考えはいろんなチャンネルでおすすめの腕時計何選とかやっているので、幅広くいろいろな方の動画を調べたかったんですが、思った以上に偏ってしまいました。さらに一つのチャンネルの動画が増えると、同じ時計を何度も紹介することがないので、いろんな時計にまんべんなく票が入ってしまいましたね。この結果は YouTube のアルゴリズム的にはしょうがないとは思いますが、ポリコレの観点から多様性が軽視されていると感じたので、今後 YouTube の動画の表示の優先順位についてこの結果をもって問題提起していかなければいけないと思いましたね。ちなみに127本中、当競技会の動画は何本あったかといえば4本。これはどうなんでしょうか。意外に検討しているのかもしれませんね。以上です。